照明、冷蔵庫、電子レンジ、通勤に使う電車、スマートフォン。これらはすべて電気を使っている。生まれた時から当たり前のように僕たちの周りにある電気。それがどこから来て、どのように作られているか考えたことがあるだろうか。僕たちは東京に住む高校1年生で、中学校3年生の時に社会の授業で原子力発電をテーマに授業を受けた。社会科の先生、科学の先生、原子炉工学を専門とする大学科の先生から授業を受けたり、原発の関係の映画を見たりなどして、様々な視点から原子力発電とエネルギー問題について学んだ。それをきっかけに僕たちは日本の原子力発電やエネルギー問題に関心を持ち、これをテーマに研究を行おうと決めたわけだが、授業の中でも特に印象に残ったのは、原発を推進すべきか否かのディスカッションだった。そのディスカッションで気づいたのは、賛成派の人はデータをベースとした主張をし、反対の人は感情をベースとした主張をしたということだった。しかし、このデータベースの意見と感情ベースの意見は、データと感情という2つの異なる土俵から意見を言っていたため、ディスカッションはうまくいかなかった。このデータと感情という2つの異なる視点に何らかの橋を架けることができたならば、賛成派と反対派の人たちが話し合うためのベース作りができて、日本のエネルギー問題の解決につながるのではないかと考えた。そんなわけで研究を始めた僕たちは、ある日、研修の募集要項が貼ってあることに気づいた。研修の内容は、アメリカと日本を10日ずつアメリカの学生たちと回りながら、原子炉工学について学ぶというものだった。もちろん、それに応募した僕たちはその夏、To the United States of America in the city of Detroit. The local time here is 2:30. アメリカのミシガン州に着いた僕たちは、早速ミシガン州立大学の高エネルギー物理学を専門とするドクター・マーンにインタビューすることができた。Science doesn't hold all the answers. Any particular situation also has to contend with the realities of people living near the plant, the other history and other things that come into play. And that science can show people the realities of radiation, but it can't answer any given situation what the right choice is. 科学はすべての答えを持っていない。私たちにできることは、人々にこの問題について知ってもらい、考えてもらうことだという話を聞くことができたところで、改めて原子力発電の仕組みを理解するために、僕たちは東京工業大学の先導原子力研究所の澤田哲夫先生にお話を伺った。原子力発電の仕組みというのはですね、単純に言うとボイラー湯沸かし器に似ています。で、火力発電所ってありますが、これはまさにこの湯沸かしですね。石炭とか石油とか、それから天然ガスを燃やして水を炊いて沸かして出た蒸気を機械エネルギーに変えることによってタービンを回して発電してるんですね。はい。それと原子力発電所もおおむね似ています。どこが違うかというと、そのお湯を沸かすところですね。お湯を沸かす源になっているのは、火力発電の場合はその石炭などを燃やしたこの熱ですね。原子力の場合は熱の元がですね、核分裂。原子力発電の燃料はウラン235だ。このウラン235に中性子が当たると、原子核が不安定になり、核が中性子や放射線を出しながら分裂する。そしてまたその中性子が他のウラン原子に当たることによって分裂を繰り返す。この分裂の際に莫大な熱エネルギーが生まれるのだ。同じものの量、質量あたりどれだけエネルギーを取り出せるかというところが、まず火力発電などと決定的に違うところですね。火力などの100万倍以上と言われています。そういう非常に高密度のエネルギーが出てくる。これが最大の特徴です。ですから危険性は伴っているんだけれども、うまく制御してやると非常に効率よくエネルギーが取り出せるというところが一つの大きな特徴です。危険性についての話が出たが、そもそも2011年の事故は何が原因だったのだろうか。東京電力によれば、設計通りであったならば、止める、冷やす、閉じ込めるという3つのことができていたはずだった。止めるというのは、原子炉に制御棒を挿入することによって核分裂を止めること。冷やすというのは、原子炉の温度を下げること。そして閉じ込めるというのは放射性物質を閉じ込めるという意味だ。今回の事故ではまず地震によって送電が失われ、ここまでは設計通りに非常用の発電機が作動され、冷却機能が保たれていた。しかし
津波によって非常用の電源も失い、冷却機能が使えなくなってしまった。そのことによって燃料がある圧力容器が損傷し、水素や放射性物質が原子炉建屋内に漏れ出してしまった。そして蓄積した水素によって1号機と3号機では爆発に至った。すなわち今回の事故では冷やす、閉じ込めるの2つのことができなかったことになる。事故以降、対策として津波に備えて15メーターの防潮堤を設置し、発電所の電源や水が使えなかった時のために高台に電源車や消防車を設置した。振り返ると、福島事故前の訓練、各発電所単位で必ず年1回以上はやってたんですけども、訓練ってね、シナリオってどう流れていくかっていうのがもう事前に分かった状態で訓練をしていたから、結果的に訓練になってなかったのかなとか、訓練したいシナリオ以外は身につかないのかなというような点では、確かに福島事故前の訓練はちょっと十分な訓練ができてなかったかなというのは、大きな反省点かなと。そういった点では今福島でも柏崎の発電所でもですが、訓練は頻度を増やしているし、あと基本的にはブラインドといってシナリオは関係者以外は伏せてですから、訓練、やる日だけはね、ちょっとどうしても仕事の関係でこの日やりますというふうに決めて、いざ訓練が始まったら、どういうシナリオ、例えば地震が発生するとか、雷が来るとか、最近ですと本当に飛行機がね、羽田空港に乗っ取られて、新潟の発電所に向かってますみたいなことも含めて訓練する、さまざまなケースで訓練するようになったというのは、大きく改善というか。このトンネルを過ぎたところから、強制避難区域に入ります。このトンネルの先で僕たちが目にしたのは、曲がった道路や海水に使っていた電信柱についた藤壺などの津波の痕跡だけではなかった。多くの原発の事故の痕跡がそこにはあった。震災以降山積みにされたままの瓦礫や汚染された土などを入れたたくさんの黒い袋、取り壊しを申請したものの未だに着工されず放置されたままの多くの家や建物、字が読めないほどまでにボロボロになった環境省の危険立ち入り禁止の黄色いテープはどれほど長い時間その建物が放置されてきたかを物語っていた。商店街に出されたままの店の看板を見ると、7年前から時が止まっているように思えた。そこにあった人々の生活や経済活動は失われたのだ。原発が事故を起こしたら取り返しのつかないことになる。僕たちはそれを自分の目で確かめることができた。そして何より福島に住む現地の方からお話を聞くことができたのは、僕たちにとって非常に貴重な経験となった。皆さんどういった感想を持たれて書いてますか？やっぱりね、こんなだとは思わなかったっていうかね。こんなっていうのは要するにあんなですよ。いや、もうほら、避難指示も解除になってるし、人が戻って普通の生活が営まれてるんだろうなっていう風なイメージがあったと。で、極端にほら放射能のことだけ意識が高い人たちはもうそんな住めないところなのに戻されてるみたいなイメージだったんだけど、それも、そうでもないと。だからやっぱりその復興の遅れがやっぱりなんていうかな、印象としては多いかな。Right, so this discussion is, I would say, very important because it explains why we today have 75% of nuclear energy in our energy mix. In the 70s, a huge and extensive program was launched to build a certain number of nuclear reactors, a very big, large number of nuclear reactors, in order to meet the energy needs, the electricity needs of our country, of France. And that's how, within a span of about 25 years, roughly 25 years, some 58 nuclear reactors were built in order to, like I said just now, decrease the oil imports and in order to increase France's energy independence, because we did not want to suffer the consequences of another oil shock. しかし、原発の問題として使用済み燃料の保管場所の問題がある。原発から取り出された使用済み燃料の中には、ウランやプルトニウム、セシウム、ヨウ素、ストロンチウムなどの物質が含まれている。
その中でも燃料として再利用できるウランとプルトニウムは燃料として再利用する。次に、放射線のレベルが高く、有効活用することができないセシウムや要素、ストロンチウムはガラス固化体に入れて地下深くに埋めるのだ。再処理することのメリットは、保管しなくてはいけない使用済み燃料の量を減らすことができるということ。そして、放射線のレベルが低くなるまで時間がかかるウランやプルトニウムを取り出すことによって、保管しなくてはいけない期間が10万年から1万年ほどまで短くなるということだ。どのような場所に埋められることになるのか、実際に地層処分の実験が行われている北海道の幌延に向かうことにした。幌延新地層研究センターにやってきた僕たちは、地下350メートルに潜り、地層処分場の見学をした。ここでは地下350メートルで1万年以上の保管を想定したさまざまな実験、開発、観測が行われている。例えば、地震が起きたときに地下ではどの程度揺れるのかを観測したり、放射線が地下水に漏れた時のことを想定し、地上への影響を調べたり、使用済み核燃料を模したものを埋めてみて人口バリアの効果を調べるなどしている。処分場での実験は進められているものの、どこに埋めるかがなかなか決まらない現状がある。お互いにその自分たちが思ってること、あるいは提示していることがこれが正しいんだと、その相手を押し付けるのじゃなくって、とりあえずこういうのあります。で、じゃあここ、じゃあどこが問題なのとか、何がその分かりにくいのっていう、そういうところから始めなきゃいけないし、我々専門家と言われてもそこにちゃんと答えないといけないと思うんですよね。理解してもらおうと思うと、やっぱり放射線、原子力は何ぞやって言われるとね、小学校の理科じゃ理解できない。でかつこうなんか僕もかなり抵抗はあるんですけど、原子力の言葉だとか、ね、そういうの結構難しいのが多いし、普段の生活に馴染みがないものが多い。実際どうなのかよくわからないのは、やっぱり、ね、何らかの共通の認識がないと難しい。The only way is to promote or ensure transparency from people who want to set up nuclear plants or who are pro-nuclear, ensure transparency, ensure that our safety measures are as stringent as possible so that there is a bridge is built between these two categories of people, and this bridge is called trust. 安全安心って言葉があって、で安全の方は科学で安心は科学じゃないみたいに言うんだけど、安心の科学っていうのを本気で考える必要はあると思うんですね。情緒的と言われているものの科学性みたいなことっていうのは必ずしも単に感情的っていうのとは違うのが多分ある。そういうことも考える必要があるだろうなというふうに思いますけど。やはり一人一人が持つ情報を確実なものにするためには、専門家や企業、政府のより高い透明性が求められる。しかし、それと同時に僕たちにもエネルギーの消費者としてこれらの情報を調べる義務がある。そのためには一人一人により高いエネルギー問題に対する意識の高さが必要とされ、この映画がそのきっかけとなったならば嬉しい限りである。僕たちはこの1年近く原発やエネルギー問題について研究してきた。その中で多くの人たちと触れ合い、心を通わせ、意見を共有してきた。そして現在に至る。今、僕たちが置かれている状況を一言で表すならば、葛藤に他ならないであろう。ちょうど橋の真ん中で両岸を見ているような状態である。しかし、この状態になったことで僕たちはあることに気づいた。それは僕たち自身の意識が低かったということだ。原発についてしっかりと調査を行うことによって、僕たちは今初めて原発について考えることができている。だから葛藤しているのだ。研究を通して原発を使うか否かの答えを見つけることから遠ざかってしまったが、僕たちは決してこの葛藤をしている状態を悲観してはいない。むしろ原発と向き合えていることを誇りに思っている。僕たちの研究はまだ始まったばかりだ。